唐揚げ。揚げの鶏の唐揚げ。塩3個入り200円を2つで6個食べてみた。塩食べた感想。塩だけだと味気ないかな。まだこの味だと醤油がマシに感じる。味は悪くないけど印象がない。塩味もしない。なんでこれで塩と銘打って販売しているのかが不明。これはレモン果汁とかポン酢でも欲しくなる味の薄さかな。何かタレと青ネギとかつけたら相応に食べれる味になるかもだけど、酢だと正直鶏肉の味しかない。6個食べて腹8割程度。食べているとどうしても米が欲しくはなる。唐揚げ。揚げでは、塩より醤油の方が良いと思えた。塩は何か一手間あれば美味しいと思うのですけど実に残念だった。